ロージー・レデットは、米国ルイジアナ州チャーチポイント出身のクレオール系、ザディコアコーディオン奏者、シンガー。出生時の名前は、メアリー・ロス・ゼラ・ベラール。ルイジアナの田舎町で幼少期を過ごしたロージーは、当時は主にロックを聴いており、ザディコの聴ける環境にいたにもかかわらず、興味を示すことはなかったという。しかし16歳の時、 ルイジアナ州ローテルの有名なザディコクラブ、リシャーズで開催されたザディコダンスパーティーでブーズ・チェイビスのライブを見てザディコに興味を持つようになった。また彼女はこの時将来の夫となるモリス・レデットと,とも出会っている。ロージーは夫のモリスのプレイを見ながらアコーディオンを練習した。彼女のプレイを聞いたモリスはバンドの主役を彼女に譲りベースに転向して 彼女のサポート役に回った。ロージーは1994年からルイジアナ州とテキサス州で演奏活動を始め、同年メゾンドソウルレーベルからアルバムスウィートブラウン・シュガーでデビューを果たした。男性が圧倒的に多いザビコ界の中で若手女性のロージーは感能的な歌を押し出し一躍有名になった。現在も彼女は自身のバンド、 ザディコプレイボーイズとツアー、レコーディングを続けている。ありがとうございます。